こんにちは、直樹です。お話しいただいたおかげで、こうやってまた皆さんと会えてとても嬉しいです。というわけで、今日と明日2日間ですけども、みんな楽しんでいってください。點解緊張嘅樣？因為咧突然之間訪問老師啊，要緊唔緊張？緊張啦，我都 feel 到你緊張。Yuna 第一次感受到我嘅緊張，我緊張係個樣定係隻手喺度震啊？你係個樣好忐忑啊，因為冇做足功課啊，今次我認衰底，因為好突然啊呢件事依家係。下個睇我啦，佢唔緊張啊，佢負責揸機啊，因為佢一啲都唔緊張啊。同埋老師有啲細聲咯，我今日咧唔記得咗帶咪啦，我好驚錄唔到佢講嘢啊。雖然上機啦已經，你做完運動練習一下。之後練咩？練隻手指咯，唔好抽筋啊！間揸機。收音係用呢個。Hello， 你好啊。我想問下咧，呢幾日咧喺香港咧有冇食到啲咩好嘢？第二日啦，何か食べられてました？いっぱい食べたし、いっぱいショッピングしました。食咗好多嘢，買咗好多嘢啦。你想聽佢食嘅啲乜嘢？何か食べ方ありなんだろう。火山店。それでも我食咗ないですか？まだ。あ、そうそう。入れてる？菠蘿油。我想問下咧，咁有冇喺香港去唔同貿易遊行？香港のコラボショップには行かれてますか？いっぱい回って去咗。想問下咧，覺得香港人去童裝高達同日本人嘅風格有冇好大分別？それについては香港人のその方には一番印象深い違いが何でしょう？なんだろうな。特に塗装について結構近いものはあるのよ。シードとかグラデーションとか色使いとか。思ったほど違いがないっていうのが逆に驚きというか。聽到呢樣好好嘅嘢，就係佢覺得其實個分別唔係好大，所以反而對佢嚟講係好 surprise 嘅。可能我哋做到嘅嘢同即係喺日本份嘅一啲參加者嗰個作品係好相近。でも筆の人とかも結構そういう人がもっと増えてくるといろんな表現が増えてくる。香港嘅話會再多少少塗裝上面唔同嘅表現，陰影嗰啲。係啦，陰影啦，或者係有啲叫高光啦，係啦。因為好開心咧，我哋請到柳健老師同我哋一齊做訪問啊，謝老師。今回柳先生が香港までお越していただいてありがとうございます。ありがとうございます。有少少翻譯可以望一望。ちょっとした日本語もしてる。係第一個問題咧，就係你喺模型界咧，其實已經非常之出名㗎啦。咁如果老師而家去參加比賽咧，其實會唔會同我哋一樣都會好有少少壓力咁樣嘅咧？もうすごく有名な方だと知らされてるんですけれども、もし今から例えばその試合とか参加されたら、同じくストレスは感じられます？もし出るとしたら名前を伏せて違う名前でエントリーしてみたい。佢話佢會匿名去參加。呢個係一個好好嘅辦法。もし落ちても知らないふりできます。佢就算失敗冇人揀都好啦，佢當冇事發生啦，咪可以。好好嘅
賞を取った時だけ実は俺でした。佢話中咗嘅話咪就係我咯。呢個係一個唔會輸嘅方法。係啊。咁你決定咗成為一個職業整模型師之後啦，咁有冇經歷過令到覺得好唔想繼續做落去嘅厭倦時期咧？如果有嘅話，係點樣可以度過呢個時段？プラモデル師を目指した道の中で一番やっていけないとかやめたいとかそういう時期のあんまりない。もともと好きで始めた仕事なので、仕事というか作業自体は全然苦じゃないし、未だに楽しいんだけど、ただそれはそれとして締め切り前とか本当に時間がないんで、今日も香港に来る時にギリギリまで仕事をしてて3日間寝れなくて出発4時間前まで仕事をしてたんだけど、そういう時はもう瞬間的には本当に辛い。對佢嚟講咧，就一直都冇俾我想法嘅，係啦，因為佢係好中意呢樣嘢，而去揀呢樣嘢成為佢嘅事業嘅。不過咧，最近或者係平時嘅 deadline 嘅前夕咧，就會比較緊張啲啦。譬如今次咁，佢都有差唔多3日係冇乜點瞓咗覺，去預備今日嘅作品帶過嚟俾我哋香港嘅朋友睇嘅。係喺嗰個時間就會覺得好攰。都係 deadline fight だね。ご存知ですか？ deadline fight だ。っていうと締め切りなってからやる人。に締め切りがないと多分完成しない。そうですね。冇 deadline だけ。大部分咧，我哋香港整模型嘅朋友啦，都會有一個叫做山積問題嘅，唔知老師會唔會都有呢個山積問題？先生有山積啦。うちはみんなそうですけどね。プラモデルキャリアがプラモデル始めて40年くらい。そりゃ山にもなりますよ。但係佢已經做咗呢個行業40年㗎啦，所以山係有嘅，係存在嘅。最近本当にね手に入んないからあんまりちょっとあれだけど、作りたいと思った時にすぐに作れる状況にいたいので、でもどんどん作りたいってなったらすぐにこう自分の手元にある状態でいたいので。最近啲模型唔係咁容易買啦，所以佢係買少一啲嘅，係啦。但係亦都有陣時佢會想係一諗起想整嗰隻，佢就要攞個盒出嚟整㗎啦。咁所以都係會有個山入嘅。呢個係佢呢個唔係佢嘅山仔，呢個係佢嘅後備存貨。係啊，まあ在庫みたいな。そうです。あとはなんかスニーカー集めるの一緒スニーカー集めるの趣味なんだけど、履かなくてもなんか自分が所有してる幸せってあるでしょ。プラモデルもそういうことかな。大家都知佢係好中意波鞋啦，係啦，咁所以佢都有收集到波鞋嘅，係啦，比非常之多嘅嗰個數量啦，係啦，咁佢就感受到呢一個買波鞋嘅嗰種幸福感，佢覺得呢種感覺同買模型係一樣嘅。そういうこと言ってると本當になんかそういうことがあって、家には幸福感いっぱいいっぱいでね、そうだスニーカー佢屋企好幸福嘅，又有得磨鞋啦，磨完鞋你又可以望模型啦，咁樣，所以佢好幸福嘅。多謝老師嘅訪問。緊張小狗，大家平時同我影 Checky 排隊係咪都係咁緊張？唔係。
大丈夫